1月末までだからしようと思って配信で壊す。へい。なんか一人だと最近ね勇気が出ないから。勇気が出ない、面白すぎる。でも勇気友達でしょ。愛と勇気友達だから大丈夫。友達しないと。そう、愛愛愛愛と勇気友達だから。あ、メイクはですねちょっと濃いんです。今日いつもと違う色になったら濃くなりました。ごめんなさい。全然気づかなかった。なんか茶色塗ると濃くなるからって言っていつもオレンジ塗ってるけど茶色塗った、うん、塗ってた。まあ可愛いからね。めっちゃコンタクトにゴミ入っててさ。あ、取れた。ゴロゴロする。なんかこの辺全部白かった今。取れた取れた。でも今日朝つけた時めっちゃゴロゴロしてて、わかる。なんかおかしいなと思ったけど気づいたら1時間後ぐらいになくなってた。うん、なくなるのがいいよね。私さ、この間遊びに行った時さ、うん、両目のコンタクト の, その見える部分、うん、真ん中が真っ白になって全部その化粧品で笑いすぎちゃって笑いすぎて化粧品取れて真ん中真っ白で、それでジェットコースター乗った。やば。何も見えてない。何も楽しいんだ。風が強かっただけ。でもさ、なんかもう曇りすぎたらさ撮った方が見えるときない？わかる。でも視力がさ悪すぎちゃって、うん、え、そっか、めっちゃ悪いんだっけ。でもマイナス2ぐらい。大して大して大して変わんない気がする。両目で 0.3 見えるかな。それってさ、コンタクトいくつ、うん、マイナス 2.5 と2。あ、これのマイナス2ってことか。あ、そうそう。絵本も同じじゃん。あ、一緒じゃん。私じゃあ合ってないのかな、コンタクトの動画さ。え、うちもね、合ってないけど放置してる。わかる。ちょっと言う、ダメなんだけど最近眼科行けてないからもうそのままなでいいかなっていう。えぐらいって適当に選ぶ。私あれに頼ってる。速攻ブルーベリー知ってる？全然変わんないけど速攻ブルーベリー飲んでる。気持ちだけじゃない。え、な、変わんない。私粒のさ、ブルーベリーの粒でしょ。なんだっけな、あのさ、有名なさ、アメリカかなんかの歌手の方がぬいぐるみ持ってるっていう、うん、え、そうなの。なんかブルーベリーのさ、あ、わかるわかる。なんかわかるよ、わかる。あの、見たことある。なんかそう、見たことあるんだよね。どこの、なんていう名前のか全く覚えてないんだけど、そっこうブルーベリー飲んでる。え、なんかライブ前に飲むとそうそうそう、よく見えるようになるよみたいなのを見かけたことがある気がする。友達はライブ前に飲んでて聞くのって聞いたら、わかんないって言ってたけど、うん、買ったけど、わかんない。私わかんない。え、でも飲んでさ、すぐめっちゃ良くなったら怖くない？逆に。確かに、確かに良くなってほしいけど。いや、確かに。でも、目見えたい。目見えたい。目見えたい。なんか、何、目見えたいっていうかさ、その、うん、コンタクト取ったら、ほんとこの距離のテレビでも私見えないの。え、嘘、うちとほぼ同じなはずなのに。そう、見えなくて、うん、で家ではつけてる、うん、家だとさ、コンタクト取ってるし、メガネ持ってなくて、うんうん、ぼやけた世界。そう、ぼやけた。え、同じ、だいたいぼやけた世界できてるけど、慣れすぎて見えないって感覚じゃない。わかる。もうそれが正常なんだよ。そう、だから家の中見えてなくても異常に感じないから、外出て、あ、今日コンタクトつけてないって気づくことがある。あのさ、あれ、夜景、うんうん、ビルのやつってさ、あのコンタクトつけてないとさ、なんかもう全部さ、白いボワボワじゃない。まあそれもなんか味があるかなって思って見ちゃうけど、味があるかな。視力ではなく味なんだ。いや、でもなんか夜景そう見に行った時に、うんうん、でも大体遊びに行く時ってそういうカラコン系をつけてるから。あ、わかる。カラコンの方がさ、曇りやすくない？あ、曇りやすい。めっちゃ曇ってた記憶ある。カラコン曇るし、なんかゴミつくよね。そう、めっちゃゴミつく。コンビ名、コンビ名あったっけ。なんだっけ、なんかあった。2人だとない気がする。ないか。あれ、なかったっけ。ないか。あれ、え、なくない。ないわ。私でも 誰とコンビ名つけたのかの記憶もね、ない。うちほとんどの人とね、2人はないの。ゆうなちゃんだけだな。うん、私も
ゆうなちゃんだけど、なんかみんなとコラボ配信しようみたいな。あ、そうだ、それでつけた。そう、それでその時にゆうなちゃんとつけたけど、他は3人とかあっても2人いない。ヘンテコリーズさ入りません。ヘンテコリーズ、あ、いや、私ヘンテコリーズじゃない、ヘンテコじゃないんで大丈夫です。え、でもさ、遠慮しときね。うちヘンテコじゃないから入れる、ゆすもちゃん。めっちゃ笑われてるコメント。そうだね、そうだね、わかるわかる。ね、でもなんかさ、せっかくだからさ、うん、つもちゃんがいなくなったらさ、つもちゃんのことを話題に出していいのかわかんないわけ。私 NG ワードになるのかな。ショールームでつももちゃんって書いてある、星星星ちゃんNG ワードにされちゃう。触れちゃいけない人みたいな。ないと思うけど、なんかどうしていいんじゃない、ダメなのかな。え、でも なんだろう、その例えばだけど、うん、芸能活動をこれからもされてる方とかでだったらなんかいいけど、一般の世界に戻るんだったら逆になんか名前出すと日常生活に支障が出るから出さない方がいいんじゃないかみたいな意見を見たことがある、うん。からいいよ別に、あ、知って、私は、まあ、他の方はね分かんないけど、いいよ私は別に。え、そもちゃんがいいということなので。なんか電話番号とか住所とか言わなかった。言わない、さすがに全然。っていうか電話番号今の時代知らなくない、誰も。知らない、全然知らない。あ、ほら不正にされてるから、私の名前が星と不正字になってる。不正字、不正字されてる、面白すぎ。こんにちは、全然コメント拾ってなくてごめんなさい、ね、こんにちは。そう、なんかね、あったらまた話すかもしれないけど。いいよ全然。あ、そう、ちかなさんとね、そう、うん、ツイッターコメントにあった、そう、デートしました。お、全然さ、コメント拾ってないから適当に拾っちゃった。コメント拾ってなさすぎてちょっと。え、てか待って、うち 21?20 終わってから配信してなかった気がする。私もこの間以来、この間がいつか分かんない。なんかすもちゃん配信してたって本のことに一回教えていただいた日があった。一回してた。私は次も、うん、ラスト31日かも。うん、配信多分最後31日、2話3目ですよ皆さん。2話3目やで、うちも見てるから、うん、いや、恥ずかぴー。そうだ、すもちゃんのエサ恋サレディオさんをぜひ皆さんお聞きください。本人じゃない子が告知してくれた。聞いてね、なんかね、聞けるよね、まだきっと。そう、なんかね、オーディさんだとね結構一生聞けるかもしれない。一生なんかいくらでも遡れるから。へぇ、恥ずかしいね。でもラジコさんだと1週間かもしれない。ちょっとね、あんまり詳しくわかんないけど。ハルチュンもコラボ、ハルチュンコラボしたがってる。嬉しい。じゃあ花江とハルチュンとリリカでやっていただいて、ヘンテコリーズでやっていただいて。ヘンテコリーズ新メンバー加入発表ショールーム。何それ、誰が入るの。エスモちゃんが入る。え、卒業するのに。ヘンテコリーズとして活動するために延期してもらわないと。活動経験ないでしょ、活動実績がないでしょ。ヘンテコリーズ、ヘンテコリーズ何もしてない。うん、ダメ、何もしてない。活動実績がないから入部が認められないです。部活、懐かしい部活動紹介とかあったね。え、じゃあ4期生にやりな、部活動紹介で。ヘンテコリーズです。誰も入ってくれない。え、入りたくないですよみたいな気まずい空気になりそう。いや、アンキーみんなノリいいから乗ってくれそう。え、全然話したことないんだよね、一部の子しか話してない。みんな可愛いよね。え、そう、可愛いんだよ。可愛いなーとこう見てたんだけど話しかけられなかった。人見知り。え、でも最近になってようやく先輩にはお写真撮ってくださいが言えるようになった。わかる。でもそもちゃんなんか先輩にこう、なんていうの、うん、話しかけに行くのが上手くてすごいなって思ってます、ね、でも卒業を決めてから、うん、めっちゃ話しかけるようになった。
なんかもう失うもんなんていうの、人見知りだって喋りかけらんなかったけど、だってもうやめちゃったらこんなたくさん話す機会ないなと思って、全ての人見知りをプッて捨てて。えでもそうだよね。でもうちも逆になんかマナさんの卒業発表があって、うんうん、うわってなってた時にサイヤさんがあって、うんうん、ヨミさんもあったから、なんかこうなんだろう今行かないと本当にお会いできなくなっちゃうと思う。分かる。今行くしかない、行くしかないって強いよね、うん、思ったらこれが最後とかさ、そういうのって何でもできちゃう。分かる。最後って言葉強いよね。強い。うん、そう、私は職権乱用、職権乱用系アイドルだから乱用しまくってる。ねえ、サインもらってたよね。もらった。うちそもちゃんのサインもらった。あれ、あげたっけ。ねえ、書いてもらって、あのさ、あの、そう、ツーショットを印刷できなかったから、なんていうの、なんだっけ、20日の、あ、書いた、取って出しにあのメッセージとサインを書いてもらいました。書いた。全然記憶なかった。書いた書いた。そう、あとなんだっけなんだっけ、紙コップにさ、そう、紙コップにも絵描いてもらったし、あの送ったメールかなんかで、あ、そう、メールで送った。メールじゃない、チャットかな。え、送っちゃった。なんか、なんだっけ、花絵みたい なんか私しか使わない単語がなんかファンの人から来て、なんだろうと思ったら、え、ごめん、送っちゃった。全然いいよ。そう、すもちゃんが書いてくれるね、あのなんか独特なうさぎが好きだったから、うん、なんかすごい、なんだろう、ちょっと目が悪すぎて、くまさんがやってきました。くまさん。でもさ、あのうさぎのコスプレしてきたさ、ファンの方がいたんだよね。ファンの機会で白タイツって。すごい。めっちゃ笑った、うん、オフラインで、うん、オンライン、オフライン強すぎない？オフラインできてる。弱いだろ。オンラインで白塗りだったのかな、うん、すごい。白衣装、白衣装じゃない、何、全身タイツで着た方がいて、うん、びっくりした。もう 腹もげるぐらい笑った。でもなんかノリいい方だといろいろやってくださることや、うん、衣装着てくださる方とかね、衣装すごいよね。うん、あんまり着ぐるみはうちないけど、あ、お花のカチューシャ最初はつけてくださってたのに、最近公園で全く見なくなった。ね、すごかったよね。なんか花畑みたいになってたよね、一時期。でも最近でもなんかつけてきてくださる方たまにいるけど、お一人とか、うん、皆さんたまになんかそんなにょんにょんしてる。そう、あのお花がね、バネだから揺れるの、こう、うん、あれかわいい。くんまさん投げてくれたのは、すももさん、これからも花井さんと話してくれて、やばい、メッセージ来た。メッセージ来た。メッセージ来た。そう、ケンジさんいつも帰ってくださるから、当たり前だぜ。ありがとうございます。当たり前だぜ。ねえ、嬉しい。でもなんかそう、なんかなんていうの、逆にすもちゃんがいなくなってしまった方が、うん、なんていうんだろう、その友達感がなくなる、その3期の中での友達が減っちゃうわけだから、より活動に集中というか、あ、そう、なんて言うんだろう、友達とバイバイみたいな気持ちは減っちゃうのかなというか、なるほど、なんて言ったらいいんだろう。頑張りです。なるほど、難しい。なんか、なんて言うの、うん、集中はするのかなって思ったりはする。あー、なるほど、難しかった。でもなんか殻には被っちゃう、殻被っちゃう、殻かぶっちゃう、わかんないけど、嬉しい、友達やで、嬉しい。そう、なんかね、せっかくだから思い出を話そう。いいよ。なんかでも写真をすもちゃんと、そう、今私メールとチャットですもちゃん祭りしてるんですけど、やばい、パン祭りみたいな。そう、もうちょっとでさ、春のパン祭り。そうそう、あれさ、パン祭りってあれだよね、シール貯めるやつって。そう、皿がもらえるみたいな。お母さん昔やってた。やってた、私も、私がやってた、なんなら。そもちゃんがやってたのめっちゃ意外なんだけど、なんか写真をさ、送ろうと思って、そもちゃんの写真をね、うん、とりあえず一つのアルバムにまとめて、毎日ここからこうピックアップしていけばいいように作ってたの。うん、すごい、すごい愛がすごかった。
ありがとう。そうで早朝アルバムからこう下から送ってってるんだけど、うん、なんかスモちゃんの写真をたどるともううちのその今までの活動をほぼ全てたどれてしまうというか、めっちゃわかる。懐かしかった。そうなんだよ、スモちゃんにこれ送っていいみたいな写真がさ、もう初期の初期すぎて、うん、とりあえずメイクが今と全然違う。こっちちょっとなんか目の周りパンダだねってであのよく言われるような写真を初期送ってた。なんか今よりもっと濃くて暗い色塗ってたから、なんか、うん、でパンダって言われるの。そう、なんか目の周りパンダみたいなメイクだよみたいなあのコメントっていうか返信メールをよくいただいてた。目の周りパンダだねって言われるのえ、パンダみたいなメイクだねって目の周りもうちょっと薄くてもいいよみたいなあの返信メールはよくいただいてた。すごいね、白すぎる。そう、スモちゃんプロデュースのね洋服とかもね春祭りできて懐かしい。そう、ちょうどね昨日かなメールで送りました。いい、いつでもお洋服は貸すので。嬉しい。あ、そう、スモちゃんのねお洋服ももらったんですよ。あ、送った送った。そうだそうだ。そう、あのね先輩方とかもよく持ってきてくださる中でスモちゃんもその日持ってきてくれてて、なんかあのまずスモちゃんのお洋服が欲しいってところから選んだからスモちゃんの洋服どれって聞いて、そうそうそう、スモちゃんの洋服もらいました。だからここだよ、なんかすごい持って帰ってそう、他の先輩方のそう、みゆみゆさんとかゆめさんとかのお洋服もいただいたんだけど、ゆめさんとかそう、みゆみゆさんもねよくお洋服持ってきてくださるんですよ。花江がなんかすごい、あ、私の洋服を大量に持って帰った記憶がある。嘘、なんかあ、これももらっていい、あ、これももらっていいめっちゃもらってた。でもなんか嬉しい。え、じゃあ気づいてないんだけどスモちゃんのめっちゃあったのかな。うちスモちゃんの1個しか気づいてないかも。嘘、そんななかったよ。なんかさ、お花のさ、レースの、あ、ブラスあった。そう、あれスモちゃんのだと思って、あ、じゃあもらって、あ、多分磯部がめっちゃ持って帰ったかもあ、でもなんかデザインがスモちゃんっぽいなって思ったけど、スモちゃんが確信ないのあったかも。なんだっけ、ワンピースみたいな。あ、多分私のそうちゃんの渡りをサンリオの袋からこっちが私のなんかね、それがね、みんながこうね見てるからごちゃごちゃすぎて分かんなかったのよ。なるほど。またなあったら持ってくるね。嬉しい。ルアがめっちゃ持ってくるかわいい。でもルア私の服の系統が好きって言ってくれてるから、たくさんあげたくなる。だからルアに私はピンクのブラウスを大量にあげたくなる衝動に変わる、うん、家にあるピンクのブラウスを、あ、全部ルアに似合うなって思って。ピンク系はもう着ないの。着るけど、うん、あんまり見ない。なんか最近そう、うん、路線が変わったのよ洋服の。なんかそう昨日もさ、メイクさんとかに大人っぽい洋服着るようになったねって言われてた、そのちゃんが。確かにって思って、昨日の洋服なんかいつもよりすごい大人っぽかった、うん、地雷系から、うん、何普通のなんて清楚なお姉様、そうお姉様系に変わった気がする。確かになんか今日も清楚なお姉様って感じがする。嬉しい。これ可愛いやつ。うん、可愛い。花芋ね、いつもお洋服可愛いよね。そう、嬉しい。ワンピース着てるよね。そう、なんかね、楽だからそう、可愛い。なんか楽だからもういっかなっていう気やすい。今日もワンピースです。全然見えてないけど、全然見えてないけど、でもね、このねお店がね閉店しちゃったんだよね。あら、寂しい。なんかめっちゃうちの今日ちょっと映せないんだけど、めっちゃ遠くにあるあの上着もこれと同じお店で、めっちゃこの服を買ったブランドで買ってたんですけど、なくなっちゃった。悲しい。悲しい。めっちゃ悲しい。だから好きな洋服のさ、ブランドなくなっちゃうの、うん、めっちゃ悲しい。そう、なんかこれからどこで買おうって本当に思ってる。わかる。でもなんかスモちゃんがさ、配信かなんかでおすすめのブランドさんを話したことがさ、めっちゃ初期の頃なかった。あったあった。で、その時の
ブランドさんに、うん、買いに行ったことある。うっそ。なんかたまたま洋服を見ようかなって思ってて、お店が近くにあったから、あ、行ってみたいと思って、うん、行った記憶がある。でもね、結構前だけど、うん、もう今年の初めか去年の終わりか。え、今年？違うよ、2023年の終わりか、2022年の終わりぐらいかな。どのブランド好きですか？ブランド公演の MC みたいな。ちょっと、でもとりあえず今日着てるのは、うん、ワンウェイさんの、ワンウェイさんの系列の、うん、ワンウェイさんじゃないんだけど、ワンウェイさんの系列のお店で、うん、なんかワンウェイさんのものももちろんあるんだけど、違うところっていうか、うんうん、タグとかを見るとあんまり聞いたことがないような、うんうん、ちょっとあんまり手に入らないようなところのをたくさんこう集めてる、うん、ワンウェイさん系統のお店で買ってたりとか、あとなんだっけ、これがな、出てこない。ルーちゃんも買ってるブランドがあるんだけど、これ出てこない、なんだっけ、どこだ。なんかさ、うん、新潟のイオンにある、うん、詳しく、なんか昨日うちがさ着てたさ茶色の服、わかる？あ、わかるよ。あれとかを買った。あ、わかる。お店わかる。ルアが好きって言ってた。そう。わかるわかる。あそこも、あの結構幅広いんだけど、たまにすごい好きなのがあって。わかる。昔私は着てた。着てた。なんだっけ。あ、アクシーズファームさんって、あ、待って、コメントでちょうど来てた。あ、すごい分かること言って。そうでしょ。そこの洋服もいくつか持ってるけど、その2つが多いんだよね。ね、そうだそうだ。ルアめっちゃ着てるよね。そう、なんかアクシーズファームさんにのある例えば建物とか、うん、買い物行った時にあればとりあえず欲しいものがなくても見に行こうと思って、うんうん、見るからだいたい商品覚えてて、うん、ルアちゃんがこうベルトつけてたら、あ、そこに気づいてしまった。お、あれだ、わかる、あそこだなってわかるよね。そう、スモちゃんの、スモちゃんの好きなブランドはロゼミューズさんです。そう、よくカバンとかも持ってる。一生、この間全身ロゼミューズさんだとか、すごっ、今日もこれとこれは、あとスカート、あ、本当だ。なんかさっきパッと見さ M しか見えなかったからさ、クリスマスかなんかのメリーの絵のかなとか、メリーメリークリスマスロゼミューズ書いてある、かわいい。そう、めっちゃ着ちゃう、ずっと着てる。めっちゃかわいいよね。買ってみたいなって思うんだけどさ、実店舗ってない？うん、たまにポップアップやってるけど。あ、ポップアップやってるのか。うん、いつもロゼミューズ戦争に戦ってる。買える買える買える買えない買えない。なんかできるだけ試着をしてから買いたいタイプだから。なるほどね。めっちゃよく見かけるんだよね、ロゼミューズさん。でも買ったことはない。私試着しないタイプだからさ、めんどくさくて。いや、うち試着しないとね、なんかね、合わないことが多いから。でも合わない、あの骨格に合わなかったとかは、うん、もうあげちゃう。この間あげたかも、みんなに。ねえ、でも骨格が自分で分かんないから、うん、それもそうだし、なんか意外と思ってたより、なんかさ、白い服買ったら透けてたとかさ。ああ、なるほどね。困る。あとシンプルに緩かった、きつかったもあるし、うんうん、袖が短すぎたとか。なるほどね。確かに。ある。私全然あんま経験したことなかった。そんなもんかなと思って。でもなんか一時期めっちゃ ZOZO タウンとかで買ってたんだけど、うん、なんか初めてネットで買ったから、うん、質感が見てるのとは全然違う。あー、分かる。質感も分かったから、なんか結構なんだろう、なんか当時流行ってたのがめっちゃ透けてるカーディガンとか、あー、なんかふわふわしてるのかなとか思ったら、なんか違ったり、別にあの生地は良かったんだけど想像と違ったっていう意味でね。だからやっぱり直接見て買いたいなって思ってた。わかる。骨格診断とか行きたいよね。行きたい。あとパーソナルカラーが行きたい。知りたい。
全然分かってない。でも花江は、うん、なんだろう、でも、うん、勝ち組の骨格ストレートだと思ってる。負け組の骨格ストレートだと思ってる。やめて、負け組とか言わない。足が長いし、長くない、綺麗だから。でもなんか判断基準めっちゃ適当いやでもかなと思った。そう、めっちゃ親の遺伝がすごくて、上半身は結構 S で入るんだけど、うんうん、なんかウエストから下は S じゃ絶対入んないから物によるんだけど、うん、でもなんだろう、緩めが全体的に好きっていうのもあるけど。あ、緩めはこれ私も好き。なんか上と下でサイズが違うがよくある。そう、予想してくれてる人いるよ。花ちゃんストレート、イエベハル、ソモちゃんブルベフィーウェーブ。待って、合ってる。でも、もうジーベハルより秋な気がしてる。わかんないけど、でも花意外とピンク似合うから。本当に、うん、リリノも言ってた。なんかピンク似合うよって。そう、ピンクの洋服は着るんだけどね、メイクでは使わないんだよね。似合う。一番最初の頃は、うん、アイシャドウピンクなのか、なんかピンクをとりあえず塗ればいいのかなって勝手に思ってて、中学生の頃。わかるわかる。とりあえずピンクを塗ってたんだけど、ある時ふと、うん、なんで私ピンク塗ってるんだろうって気づいてバレに帰ってそう、気づいてオレンジを塗ったら、あ、絶対オレンジだみたいな。圧倒的イエベなんだよね、うん、とりあえずくすみがひどすぎて。そう、ピンクのアイシャドウは似合わない。同じだよ、この画面で見ても、見て、画面で見てわかるでしょ、このスモちゃんの真っ白肌。そうです、白っ、私黄ばんでんだよね顔そんな黄ばんでんだよ。そんなこと言ったら、うちそもそも日焼けぐらい黒いんだけど。そう、花ちゃんコーラル系似合うよ。嘘。でもなんかチークとかも全体的に、あ、確かにオレンジ、オレンジみんな強いよ。オレンジチークみたいな。全部ピンクだからな。でもそもちゃんはね、ピンクが似合う。逆にオレンジのイメージはあんまりない。うん、そう、見たことない。なんか持ち物全部ピンク持ち物、化粧品か、アイシャドウとか全部ピンクケットだよね。うん、花花が借りてくれたよね。借りたんですよ、いつだっけ、20かな。うん、21、20だ。なんか新春中は周年の時だ。うん、待って、うちの借りた、また、やばい、やだ、また、そう、周年、周年かなの時ありました。でもそう、スモちゃんなんかね、パーティーうちが出る時大体全部スモちゃんいてくれたんですよ。あ、そうだわ。なんか集合写真とかも一応全部見てて、うんうん、大体スモちゃんもいる、うちの持ってるし、うん、わかる。大体花江ちゃんいるし、花江の、うん、なんだっけ、初日、うん、そうなの、私がいた気がする。2月18日そもちゃんいてくれました。よく覚えてるね。そう、覚えてる。でもそれぐらいかも、覚えてる日にちは。あの、うん、なんていうの、3期生の初日うち覚えてない。あ、私も覚えてない。11月のなんかなんだけど。あ、10月じゃなかったっけ。あ、11月、あのなんかさ、伸びたの。なんかさ、10月30にさ、そう、写真振り返ってて思い出したんだけど、10月30にさ、新潟公演のさ、ツアーの最終があったじゃん。あの、未完成の未来のツアーでさ、しもちゃんが君どこ踊ってた。10月だっけあれ。え、そうなのよ、秋、あの、千葉のツアーが10月の、頭のらへんで、全体の最終公演が10月30だったんですよ。なるほど。写真でね、全部あのメールとかに日付載せてたから、ちょっとあの最近たまたま振り返って覚えてたんですけど。よく覚えてらっしゃる。10月30がそう最終のツアーの日で、その後のはずだから11月だと。なるほど日付感覚なさすぎ女てかパーティー初日とか2022年でしょ多分。やばい、やば。でも2020、4だよ。いや、恐ろしい。2年は経ってないけどさ、1年半、1年半でも約2年ぐらいさ、経った記憶なくない？記憶ない。なんかまだ加入したってぐらいのテンション、なんかあっという間すぎて。わかる。本当にそもちゃんいなくなるのかなってずっと思ってるし。わかんない。私もね、いなくなる自覚はない自覚は実感はね、全然湧いてない。本当に、本当に実感ないの。なんか、でもなんか
一番最後21新春の時に、うん、がなんか20日はまだな涙は出てたけど笑顔だったんですけど、うん、21はとりあえず本当に映像を自分で見返せてないんだけど、うん、とりあえず笑えてすらなかったから多分なんか、うん、なんだろう寂しい気持ちはあるんだけど、うん、全部出し切った気はする。あーね、涙を、そうそう、涙泣いてたね泣いてたねえ、ちょっと本当に新春来てくださってた方は記憶を消していただきたいぐらい。私も花ちゃんさ、うん、いつも泣いてるからさ、なんか誰がどう泣いてたのか分かんないこれファンの人も20日1曲目のパーティーから泣いてたって言ってるよ。えパーティーで泣くってすごいよね。嘘、うちパーティーはまだねギリ泣いてない。ファンの人がねあ、ファンの方がね。え、でも一番最初もパーティー出てくるじゃん、うんうん、でさ、3列の一番前かそもちゃんどっちで、うん、ここだったね。そう、一番前に2人いて3人3人でそもちゃんが隣なんですけど、うん、出てきてしゃがむところがやばかった。あー、早ってか今何時？何時な？待って、ここが割れてて全然わかんない。40分じゃない？嘘。ちょっと待って。待って、つら30分間配信しようって話をしてたのに、話盛り上がりすぎ案件ですこれは。え、待って、本当に 40？ え、ちょっと待って、今何時ですか？今何？なんかさ、ここが割れすぎててわかんないんだよね。あ、40？ 携帯バッキバキだから41分。やば、嘘でしょ。本当に早すぎ。寂しい。なんか最初の方に何話そうかなーって言ってた時間ももったいなかったね。そう、みんなね、やめないでって言ってくれるから嬉しいけど、やめるよ。やめないでって言ったらやめるよって言われた。そう、やめるよえ、でもそう、すもちゃんがさ、いさこいさラジオとか、うん、なんだっけ、あと日刊スポーツさんとか見てて、うん、どこでもなんかメンバーには幸せで言ってほしいですみたいな文章をすごいいろんなところで言ってくれてて嬉しかった。メンバー大好きだから私。嬉しい、本当に好き。いつも思う、みんな好き。もう最後の配信はちゃんと時間告知するね、やるねって言う。あ、そう、ね、31？ そう、いつもちゃんが配信するみたいなので、ぜひ。おもろい、最後までゲリラでやろうかあ、でも皆さん通知行くのでフォローしてください嘘だよ、ちゃんと告知するからね皆さん通知を取ればゲリラでも通知が来ますよ。そうだよ、通知をね、取ってね。みんな意地悪な方はね、フォローしてくれないから。フォローしてくれない。フォローしても外しちゃう方がいるから。そうなんや。めっちゃいるよ。え？だって手間無駄じゃない？え？なんかさ、一回フォローってしたらさ、うん、なんかわざわざ外すことってなくない？うん。うち普通にこの自分の配信してるアカウントで、うん、3期生はもちろん他の48さんとかフォローしてるんだけど、うん、外さない、追加することあっても。おもろいね、人間。人間って感じいやでも本当になんかね、いるのよ。7回目ですフォロー。7回目のフォロー。え、そのなんかフォローをしすぎちゃうと埋もれるから、いいかなって思ったら外しちゃうんだみたいな方がいるんですよ。その見てる、そこのあなた見てる。なるほどね、人間だね、おもろいね。本当にわざわざフォローって外すもんじゃないですかね、うんうん、見にくいんだったら一人だけフォローすればいい極論極論一人だけフォローしな例えばさ、壇上ってどうやって読むんだっけ。あのね、記憶ここから。そう、あ、なるほど。画面が違う。え、あ、ほんとだ。なんかね、そもちゃんは真っ白で、うちはね、黒っていうか黒に白文字、うん、私さ、漢字が読めない、うん、これさ、調べたんだよ、うん、調べたんだけど、どの方？1位の方調べたんだけど、これ土にした、これ調べたんだけど、なんだっけ。ちょっとあんまり見たことない感じかもしれない。でも土にしたってなんて読むんですか、一文字のさ。
土辺にしたって言って土辺にしたをグッってやったやつグッってやったやつ有識者の方教えてくれ教えてくれメンスみんな今調べてんのかな Hey Siri したらさ起動しちゃうしないかえしたらさ配信止まるよね、うん、なんかさその電源が切れた時に音だけ配信されてるみたいな事案聞いたことあるからあの事故る可能性があるからあの止まる可能性があるものは全て止めるべき Hey Siri しないわだから電話かかってきそうって思ったらちょっと今電話かけないでとか自分がその前に配信止めたりしてる私電話かあそうか電話かかってきてもそうだそうなるもんねそうほらみんな感じ弱いから無理諦めちゃってる諦めないね待ってうちの画面にどなたいないかなやばい本人来た阿久津あそう調べたまた一つ賢くなりましたそうだ阿久津ってもんねありがとうございますよかったよかったじゃあ壇上読みますかねそもちゃんの方から私からぜひ私からいきますあじゃあさ、うん、先輩と一緒にする先輩さ13位、うん13位なんとかさんなんとかさんってやってる、うん、あれであれであの方式でいきますか私いつも1位から読んでるんですけど13位から読みますそうなんかラグがあるのかうちの中ではギリギリでもラグがありすぎてそのギリギリだった部分が聞こえなかった時のために1位からじゃあ1位から読むごめんいいよ1位からするはい1位阿久津さん1位ですねスモモさんこれからも花江さんの友達でいてくださいさんケンジさんありがとうございますありがとうございますありがとう2位マルコさんありがとうございます2位ファントムさんちょっと待ってごめんなさいちょっと今日長いかって読めないかもありがとうございます3位ファントムさんありがとうございます3位サンソンさんありがとうございますすごいポーズやってるんだねうんやってるもん4位てっぺいさんありがとうございます4位パンダのテオさんありがとうございますもありがとう全部もも5位かんやとさんありがとうございます5位とみやすさんありがとうございます6位かえでちゃんありがとう6位てっぺいさんありがとうございますもも7位ぽんきちさんありがとうございます7位しめじじさんありがとうございます8位カツサンドさんありがとうございます8位ブンさんありがとうございますやばいヒートテープが出て9位オトーピアンさんありがとうございます、9位天使の分け前さんありがとうございます10位ベアさんありがとうございます10位ウルグスさんありがとうございます11位新潟のあおちゃんさんありがとうございます11位ひささんありがとうございます12位ワンワンさんありがとうございます12位タッチンさんありがとうございます13位ハクタカさんありがとうございます13位のっちさんありがとうございますスクショ取れたかな誰だ可愛くあの自己側乗せちゃダメです自己側乗せたらブロックブロックです壇上じゃない方もありがとうございました、ね、てかさなんかさ自分で一人で壇上読んでる時さ何か分かんなくなんない、うん、分かるあれみたいなよくあって、うん、怖くなってちょっと読まないよりは読んだ方がいいと思って絶対読んだところからもう一回同じ人にするあとなんかありがとうございますのゲシタルト崩壊するでも皆さん言い方がさそれぞれ、うんうん、なんていうの癖があるよねありがとうございました時間が見えない時間見えないやばいかな48まあまあまあ大丈夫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 ありがとうございましたありがとうございましたバイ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 